に停車中の電車は15時13分発快速マリンライナー41号高松行きです。快速マリンライナーの自由席をご利用のお客様にお願いいたします。1号車は駅も含め指定席です。指定席券をお持ちでないお客様は2号車から5号車の自由席車両をご利用ください。